はい、皆さん、おはようございます。もう一回元気よく大きい声で、おはようございます。はい、ありがとう。私の大好きな新地町で、この桜浜ガイドを1回目ができるっていうことは、もうワクワクしてます。新地高校招聘中の皆さんには、特にゴミ拾いだったり、地域フォーラムでものすごくお世話になっています。それで、OB の方もハッピーロードネットの会員になってくれてます。そんな意味もあって、私はね、どうしても最初は新地からと、北の新地からこれを始めたいなっていう思いがあったので、町長さん今日忙しいんですけど、無理やり呼びました。で、みんなと一緒に記念食事していただきたいと思います。この桜プロジェクト、震災でみんなバラバラになってとても辛い経験したけど、そしてふるさとを離れてる子、この曹操地方にはたくさんいるんです。特に双葉郡はまだまだ心に思ってても、口にふるさとっていう言葉を口に出せない子がたくさんいるんです。でも、そういう子も10年、20年、30年先に、よし、もう一度ふるさとに帰ろうって思ってくれるようにしたいと思って、何をしようと、自分たちにできることは何かなって思ったら、地域フォーラムの時に、大久保商業高校、新地高校の子が浜街道に桜を植えようって言った言葉を思い出しまして、ぜひ桜を植えて帰ってくる時に、桜の木、満開の花で子どもたちを、大人になった子どもたちを迎えたいなと。そしてこの浜街道を世界一のふるさとにして、皆さんのお子さんたち、お孫さんたちになった時に、私のふるさとは世界一なんだって言ってもらえるようにしていきたいと思います。それには、今日みんなね、桜を植えていただきますけど、一本一本そういう思いで植えてほしいかなと願ってます。寒いですけども、事故には十分注意して気をつけて作業してください。どうか一本一本に真心込めて、将来の夢を託して植えてください。よろしくお願いいたします。この曹操とか浜通りが元気でないと、福島の復興も日本の復興もないと思ってるので、八重の桜に対抗して復興桜で頑張りたいと思っております。